さんこんにちは、司会師の大沢です。さあ、今日なんですけど、昨日、僕、まあ、ある子が矯正したいっていうので、僕の患者さんが、なので結構難しい症例だったので、矯正の先生に治療相談に行ったんですよ。で、その時にちょっとマウスピース矯正について盛り上がってですね、はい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 、最近やっぱりマウスピース矯正って流行ってるでしょ。流行ってますね、本当に。なんか気軽にできますし、そんなにあんまりあのバレないっていうか、そう、そのね、気軽にっていうのがこれ大間違いなんですよ。あ、そうなんですか。だから最近やっぱり流行ってきてるので、ちょっとここでね、あの警鐘を鳴らしとこうかなと思いまして、今日の動画お届けしようかなと思います。で、僕矯正しないので、僕が将来的にはもちろんしたいと思うんですけど、治療を。でもまだちょっと勉強途中なので、これ結構僕皆さんと一緒の目線で、あ、こういう矯正に行きたいなっていうことを言えると思うので、逆に皆さんのためになると思うんですよね。なので今日はですね、僕が行きたいと思う、そして僕が仲いい友達、僕の患者さんを紹介したいと思うマウスピース矯正について話していきたいなと思います。イエーイイエーイイエーイ。こういうマウスピースをやってる先生はいいよというのを3つ挙げさせてもらうので、まあこの3つをまあ皆さん守っていただければ結構淘汰できるんじゃないかなと思いますね。なるほどね。まず1つ目、マウスピース矯正簡単ですよって言わない歯医者さん。あー、なるほどね、うん、やっぱりね、今安くとか手軽にみたいな書いてるんですけど、これあんま信頼せん方がいいですね。確かに後々なんか普通に通販とかでも売られるんじゃないかってぐらいでしょ、気軽にって感じですよね。そうで、今しかも歯医者に行かず自宅で矯正できますよみたいな某会社あるじゃないですか。あります、あります、あります。それを僕矯正の先生知らへんかったから言うたんですよ。そしたら、そんなのはありえないって言ってたよ。矯正で審査診断途中経過を追わないことなんてありえないって言ってたよね。そうなん、歯医者に行かないなんてありえないって言ってたよね。でもその先生もう60歳超えてるんですよ。もうずっと矯正に染まってる方なんですよね。でめちゃくちゃうまいんですよ。でもその先生でさえ難しいよっていう時あるんですよ。マウスピース矯正ってスキャニングして、まあ、50個から60個ぐらい送られてくるんですよ、マウスピースが。でそれを、週ごとにはめ替えていってちょっとずつ動かしていくんですけど、この前見してもらった症例がやっぱりこうプランニングした通りに動かない場合もあるんですって、うん、ここまで動きましたって言って写真撮って、それをやっぱりシミュレーションと照らし合わせるんですって。で思った通り動かなかったらやっぱりまた再スキャニングしたりだとかっていう、ちょっとやっぱり手間がかかるんですって。だから手軽になんてそんなの口が裂けても言えないですよ僕はって言ってた。なるほどね、うん、確かにそうだな、うん、だから歯医者でも難しいって思う方が多いのに、まあ手軽にできますよとかっていうキャッチコピーでやってるところはちょっと危ないんじゃないかなと僕は思います。2つ目、しっかりとした精密な検査ができる環境がある歯医者。なるほど。でもこれでもどうやって見抜くんですか、それは。これは例えばセファロっていうのがあるんですけど、まあこういうパノラマの写真とは別にですね、こういった顔面の写真を分析するレントゲンがあるんですよ。でこういうのは僕矯正医の先生は必ず持っとかないと分析できないと思うんですよね、うん、しっかりとした治療ができないと思います、うん、でその先生もおっしゃってたんですけど、セファロでちゃんとこう紙に写して分析しないと、マウスピース矯正やるにしてもちゃんとした診断とかプランニングできないしっておっしゃってたので、なのでやっぱりこういう、まあ、セファロとかしっかりとした精密な特別な審査ができる環境がなかったらちょっと危ないんじゃないかなと思いますし、僕が紹介するってなった時に多分僕は聞きますね。セファロは持ってますか先生のところ。なるほど。だから持ってない、僕はそんななくても全然矯正なんてできるよって言われたら
あ、ちょっと紹介するのやめとこうかなって思っちゃいます。やってない僕からしたら、いや分からないですよ。矯正をもう熟練された先生であればいらないかもしれません、いらないかもしれないんですけど、やってない歯科医師側からするとセフォロがなかったらちょっと不安だなっていう、そういう精密検査ができる機械がなかったらちょっと紹介できないなと思いますね。なるほど。じゃあまず、最初に虫歯とかで治療して、うん、矯正で、まあ、紹介状書いてもらうとかだったらまだいいと思うんですけど、うん、いきなり矯正したいからって歯医者に行くじゃないですか、うん、その時にやっぱセファロありますかって聞いた方がいいってことですか？でも聞いた方がいいと思いますよ。セファロを使って先生は診断されますかっていうふうに聞けばいいんじゃないですかね。あ、なるほど。これはめちゃめちゃためになりますね、うん、でそこでもしまあ、熟練された先生がいたら、うん、それは僕は使わないですと、今までの経験値もありますし、しっかりとこういう風に治りますよとかっていう終わった症例をたくさん見せてくれるのであればいいと思います。でもそういうなんかこう経験値もなく終わった症例も全然ない先生がセファロも僕は使ってないですっていうのはちょっと危ないかなと思います。最後に3つ目、これめちゃくちゃ大事なんですけど、ワイヤー矯正もできる先生。え、マウスピース矯正ができても、うん、ワイヤー矯正できない人っているんですか？いるんですよ。あ、そうなんですか。そうもうセットだと思ってました、矯正っていう。ああ、全然だから僕の周りでも矯正やってなかった僕より後輩がマウスピース矯正やってるんですって言って治療で、あ、そうなんや、お前ワイヤー矯正やったことあったっけ？って、いやないっすねみたいな、いやでも簡単っすよみたいな、でマウスピースはめといてもらったらいいだけですからって言うたから、うん、ガン詰めしちゃったりするこの前だからマウスピース矯正やるのはいいと思うんですけど、やっぱりこうワイヤー矯正も知っとかないと。その先生もおっしゃってたんですけど、マウスピース矯正ではうまくいかないことってやっぱりあるんですって、うん、うん、そしたらワイヤー矯正に移行しないといけない時もあるんです、うん、だからやっぱりワイヤー矯正は知っとかないといろんなイレギュラーが起きた時に対応できないよって言ってましたね。いや逆に心配ですね、そういう話聞くと、うん、マウスピース矯正だけできる先生にはやってもらいたくないなって思っちゃうんですね、うん、でもマウスピース矯正やってらっしゃる先生が紹介できる先生を持ってらっしゃったらいいと思う。例えば、あ、これ思った通り動かないなってなった時に、いや申し訳ないと、これはもうワイヤー矯正に移行した方が僕はいいと思うので、知り合いの先生がいらっしゃるのでちょっとそっち行ってもらっていいですかとかいうのであれば、マウスピース矯正だけやってらっしゃる先生でもいいと思う。それはめちゃくちゃ親切な先生だと思うね。なのでマウスピース矯正しかできない人は、まあ本当に悪い先生だったらもう見捨てちゃう人もいるって言うてたわ。ということで、まあね、本当にね、マウスピース矯正で、トラブったっていう方って意外にいらっしゃるんですよね。なので今日ね、僕のチャンネル見ていただいてる方はそうならないようにしていただきたいなと思います。で、まとめとしてはですね、まずマウスピース矯正は簡単だと言わない先生、そして、セファロなど、精密な検査ができるような環境が整ってるところ、で最後にワイヤー矯正ができる先生、もしくはワイヤー矯正をできる先生を紹介できる先生、この3つを押さえてもらえれば大きなトラブルになる確率っていうのはかなり少ないんじゃないかなと思いますし、僕もこの3つが揃っていれば自信持って紹介できるし、僕ももし歯並びが悪いのであれば行きたいなと思いますね。ということで、ためになったでしょうか？ためになりましたね。結論言うと、大沢先生が矯正できるようになれば一番いいってことですよね。頑張ります、頑張ります、必死こいで勉強します。この動画がいいねと思ったらぜひグッドボタンを、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。